ありがとうございます。で、キキは小さいでこいつはこれやな。あったらか見てるか、うんうん、さあ、キキの中も行きましたけど、なんかね、気になる。ラーメン屋さんがあったら、ちょっと様子見てこようかな。大体お寿司、このあたりのお寿司の味ですけど、まあ、適当に買いましたもんね。あ、お前すぐのところに、ギガム屋さんがあるらしい。ここがラーメンいろは。へえ。なるほど。あ、本当に駐車場天秤だ。へえ。そっか、ここでね、何回かあるってことはそうですけど、全然知らんかった。こんなとこにあったんだ。あ、でも、いいんですか、見ないかな。40分くらいあるんで、ちょっとくらいだったらいけるんですよね。ここはこれ、あと、この回転でやったことがあったけどな。ここか。行ってみよう。いろは。よいしょ。さあ。行ってきましたけど。あ、うまい。うまかったと、ちょっとここもなんかパン屋さんかも気になるけど、実は、店がね、ちょっと混んどった感じがありで、そんな中で唐揚げセットなんてね、頼んじゃったもんでね、まあ帰りの列車が、まあでもそんなに急ぐ必要もないか、15分前ぐらいかな、なんでね、まあまあ、乗車券はね、ありますから、特急券だけね、買わないといけませんからね。まあ、2まで出るかな。うん。いやでもめちゃくちゃうまかったね。
まあね、醤油にしました。なんか豚骨とかもいろいろあるみたいなんですけど、まあ、一番オーソドックスは醤油かなというところで、醤油食べてみたけど、いや、めっちゃ美味しかった。うん。いいね。お店の雰囲気もいい感じですしね。よいしょ。これは、こっちの方寄ったときは、ぜひ、足でかかようね。いやなんか豚骨も気になりましたけどね、麺に変えてるのなのかな、あの感じだと。どうも、そのスープごとに麺は変えてそうですね。うん。かなり気になる。近いしね、それだったらちょっとこっち寄った時もあれですし、駐車場でちょっとすればいいのかな。夜はなんかこの辺のとかランチ営業なんで、そこが使えるみたいですけど、昼間はちょっとね、駐車場の台数がかなり制限があるんで、ここだけ気をつけた方が良さそうですけどね。やっぱり取ってきとなんだな、見えないですよ、時間が。まあ、ちょうどいいぐらいか。特急券だけ買えばいいな、ほんが。13時途中もこれでいい。よし。まあ、列車の到着まで。まあ、列車の到着まで15分ぐらいがちょうどいいぐらいですね。こうやって待っとればいいですしっていうところなんですけど、もうね、特急券も買えて待ってると。めちゃめちゃ指定席にね、人来ましたよと。なんかね、結構まあまあ混んでそうという、話があったのと、まあ、普段近鉄沿線民なんて、あ、そういや、自由席あったのと、なんかね、やっぱね、自由席っていう存在になれないんですよね。この撮影中でも自由席、特急の自由席に乗ったことってあったっけ今まで。だって近鉄は全部指定席やろ、特急乗ったので、あれの時か、豊橋から名古屋までを、高段まで移動した時、あそこで、自由席が大量になるんで、全然余裕があるんで、小玉で乗った時ぐらいじゃないか。うん。なんでね、もう、しれっと、2までね、出てて、2からミャンマーまで、また、東京で帰っていくっていう、まあ、一番オーソドックスな言い方ですね。まあ、フリーキップなんで、別に名古屋までも出るし、4日でも名古屋でも、出てもいるでもありますけど、2までだと、ちょっと安いですよね、確か。うん。あと、自由席乗ったことは、前の何期で最後乗った時、先頭車両がね、自由席でワイドビューだったんで、最後にね、それに乗っていたんで、そうだ、あの時先頭ね、取れてっていうのがあったんで、その時にも自由席乗ってますね。あそこはまた自由席だと、格段安い区間ですもん、300円かそれぐらいでね、乗れる区間ですからね。そうそうそう。あったわ、そんなのがね。よいしょ。うわ。船内発車ですかね。4分前ぐらいで行くの。本車と4号車は、改札入られました。右側階段。まあ、低速も青になってほしい。うん。4号車、もう一部高くなっているのでご注意ください。それ新しいなんて初めてだ。うん。本当は鈍行であのまま乗り継いでてもいい。到着しだったらしいんですけど、ちょっと乗ってみたかったんでね、さすがに。おお。2+2の4両編成でもですね。前座ってさ、それで、近い時はそっか。自由席が必要なんだ。
ホラスキーです。はいはいはい。ホラスキーです。おー。こちらの方にいたします。おー、きれい。金田橋場にて下映っております。特許楽器6号を名古屋へ行く日です。